歡迎嚟到我嘅頻道嘅第一集。呢一集係我嘅起點，一個由最平凡地方開始嘅故事。我揀咗1973年開始，揀咗困難模式，揀咗一個最少人留意嘅地方——襟裳喺北海道，風勁地冷，馬喺度學識咗咩叫耐力。但呢度冇名氣，冇熱鬧，冇賽馬場嘅光環，得一個靜靜育馬嘅地方。呢度就係我細細個牧場嘅起點。海瑟克係日本第一次賽馬熱潮嘅靈魂，中距離賽事屢創佳績，憑住無敵實力成為國民偶像馬。佢唔單止令賽馬從純賭博活動變成全家圍觀嘅全民休閒，更成為時代精神象徵，鼓勵無數國民積極生活。武器則喺經濟低迷時期崛起，超長途賽事中多次落後反勝，成為逆境希望。佢嘅不屈鬥志慰藉咗面對失業同焦慮嘅國民，無論係家庭、職場都以佢為榜樣，將賽馬文化與國民情感深度綁定，成為社會重拾信心嘅重要精神圖騰。喺5匹馬之中，有2匹係史實名馬，另外3匹係架空設定。而我揀嘅呢匹係唯一冇分數嘅馬，佢嘅爸爸同媽媽都係虛構馬，簡單嚟講就係流嘅，所以隻馬一定係平凡得冇得再平凡。廢話唔多講，我哋嚟睇下第一場嘅表現先。こちら大井競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬綺麗なスタートです。さあ果たして何がいくでしょうか。予想通り先頭はシリウス・ファンシー、これに続くのがジュエル・ルアー、さらにはデンマー・モリアル、5番ゴールド・イーグル、その後ろ先手を取ったのはデンマー・モリアル。この辺りで各馬第1コーナーのカーブに入ります。少し間が空いてクリシア・鈴鹿、内からアレグロ・スイス、外にはユーシオ、ゴールド・イーグル3番手。さあデンマー・モリアル逃げ切れるか。後続も追い上げていきます。デンマー・モリアル先頭。さあ直線に入りました。これからの勝負。先頭入れ替わってゴールドイーグル200を切った。残りわずか。ゴール前最後の攻防。大名積み傘いい手応え。ゴールドイーグル残れるか。ゴールドイーグル勝ちました。今次第一名嘅馬係1970年出生嘅黃金英皇，係一匹由地方競馬打入中央競馬嘅成功馬。佢最大特點係惡劣場地表現強，持續力好，仲贏過大阪杯同馬里亞杯，係當時日本賽馬界一匹有代表性嘅馬。咁咪叫輸得抵咯。暫時更新到呢度，多謝大家收睇。之後仲有更多內容，記得留意。有時間就關注下我哋，支持一下，下一集一定更加精彩。